はい。世界選手権、今日これで、24時間が経過したところなんですけれども、今日のですね、まず1日目の、まあ、ハイライトっていうところを、ちょっと、田中正人さんに説明してもらおうかなと思っています。今日1はい。日、トレッキングが122キロスタートになるんですけど、なんかコース見てどんな印象ですか？そうですね、最初、いきなりトレッキングで122キロということで、大きな、最難関の、セクションが最初に来たというところですけども、しかもチームイーストインド序盤からトラブルが、発生してまして、昨日までに報告というかね、SNS アップした通り、米本君が体調不良で、大失速をしているという状況ですが、今、この画面に出てるのは、スタートしてから14時間ぐらい前の、状態なんですが、ここからですね、夜中の1時ぐらい、1時に2時ぐらいですかね、ルートミスを大きくしてまして、かつその後停滞もしているという、状態になっているので、ちょっとそのトラッキングの状況を、ちょっと見ていきたいと思います。この辺をちょっと拡大していくと、ここに21番のチームイーストインドがいます。まだ前後にいっぱいチームがいるんですが、で、ここがチェックポイント8になります。で、ここを、通過してからですね、えこの緑のラインっていうのは、主催者の、推奨ルートと思っていいんですかね。そうですね、主催者が想定しているルートだと思います。ところが、ここで、イーストインドと38番のチームが、ちょっとここのピークのね、西側を巻き始めて、次のチェックポイントがこっちの方にあるんですけど、ちょっと反対方向に、山を降りてしまってます。で、うん。みんなが降りる沢の隣の谷ですね、を降りてます。で、その後ですね、多分、ここで、おかしい、どこに出たんだろうっていうところで立ち止まってます。で、38番はなんかね、どんどん気にせず、峠越えをしちゃってます。うん。イーストインドは多分ここどうなんだろうって思いつつも、やっぱり追ってった感じになってしまいますね。そうするとうん。本来こっちに行かなければいけないのが大回りしてます。うん。これだけでもだいぶミスが大きいですけど、もしかしたらこの38番と一緒に行動してたんで、こう、お互いに釣られちゃったのはあるのかなと思います。うん。うん。で、ここでですね、こっちに行かなければいけないのに、ためらわずにイーストインドは逆走というかね、反対方向に、東に行かなければいけないのに、西の方に行っちゃってます。いい勢いでいっちゃっペース、てますね。いい勢いで、こう、下りですからね、下りで行っちゃってます。おで、ー。ここでちょっと止まってうん。気づくんでしょうね。おうん。かしいぞと。でもまだだらだら進んでるけど、ここで折り返しますね。だいぶこれ閉まったというところで、今度登ってるのに結構ペース早いですね。結構焦ってると思います。閉まはいはいったということで。はい。ここでうん。小さい峠を越えて、また元の谷に降りて、このね、降りてきたこの分岐点に戻ってきます。うん。うで、ん。ここで止まります。完全に止まります。で、これで、1時間20分ぐらい、ここで停滞をして、うん。えーちょっとね、ちょっと倍速進めます。進めて、1時間経ちました。で、1時間20分経ったところで動き出す。ここで完全にコースに復帰していくとうん。いう感じですね。で、ここはもう夜明けですかね。えースタートして、18時間ぐらいで動き出してるんで、もう朝6時、6朝、時46、ちょう7時からど朝になっね。て夜明けで動き出してるとうん。うん。いう感じです。で、今現在は、そのまま、その後順調に、ルートに戻って、ちょっと倍速早めますけども、ちょっと早すぎるかな。まあ、みんな他のチームと同じように順調にチェックポイントを通過していってると
いう状況になります。はいはい。ペース的にはあんまり変わってないと、他の前後のチームと特にね、差が開いたり、縮まったりする感じでもないか、ここちょっと詰めましたね。うん。かといって、まあ、それほど大きく前進しているわけではなく、で、これが今の現状ですね。現在の場所で止まってます。スタートして24時間ぐらい経っているところですね。うん。で、まあ、ここでね、問題なのは、ルートミスを大きくしてしまったということと、停滞してしまった、ここでですね、うん。まあ、この辺なんですね。で、最初ね、まあ、どういう、チームとしてどういう感じなのかなというのをいろいろちょっと心配して見てたんですけれども、やはうん。りなんかね、レースの序盤、特に知らない初めての国とかだと、慣れないっていうのがあってね、地図と現地とのね、対応がなかなかできなかったり、うん。まあ、あとね、やっぱり、今回初参加の2名もいるんで、ちょっとレースの、流れにレースに飲み込まれてしまってる状態かなと。で、なんか自分たちのレースができてない状態かなというところが、そう思ってたんですけど、でもなんか話を、チームメディアの人から、聞くと、米本君の体調が非常に悪くて、どうもブレーキになってしまっているというところで分かってるんで、チェックポイント3で大停滞をしてたみたいなんですが、回復せず、そのまま進んで、で、さっきのこの他のチームと違うルートを取り始めたのは夜になり始めたところ。で、ここでね、ここでこっちに行ってしまうっていうのはちょっと僕もちょっと信じられないんですけど、まあ、夜に差し掛かって、容器のね、特性としてね、意外と夜になると、早い段階で一回眠気が来るんですね。例えば夜8時とか9時ぐらいとかね、それいつものパターンなんですけど、で、そうするといつも、容器がナビゲーションしてても僕が変わるんですね。うん。で、また、夜10時ぐらいになると過ぎたりしてくるとまた復活してくるんですけども、まあそれ大体パターンなんですね、いつも。うん。ただ、今回、米本くんが潰れちゃってるので、米くんがナビゲーションができないと。ということで、今回なんか、鉄がですね、てっちゃんが、地図を持って、地図ね、いや、2部あります、うちのチームは。配られるのは一部なんですけど、オプションで購入することができて、うちのチームは2部で行ってるということで、もう一部は、今、てっちゃんが読んでると。いうことなんですが、ここのね、容器がね、ここはなんかどうも単純なナビゲーションミスをしてたらしいという情報が入ってきてるんですが、その時に、まあ、もう一人地図を見てるてっちゃんが、気づかなかったのかどうかという、そこがね、一つポイントになるかなと。で、昨年、国内レースに練習がてら僕と、てっちゃんと組んで出たことがあるんですけども、その時に、やっぱナイトナビゲーションで僕がですね、ちょっと焦って、チェックポイントを一つ飛ばしてしまって、次のチェックポイント行ってしまったんですね。で、僕はそれを完全なミス、ポカミスだったんですけど、てっちゃんはその時気づいてたらしいんですね、チェックポイントを飛ばしてるのを。ただ、何も言わずに、こんな、わざと飛ばしてるのかなと思ったらしく言わなかったと。うん。うん。で、まあね、アドベンチャーレースっていうのは普通チェックポイント一つでも飛ばしたらもう失格になっちゃうんで、飛ばすはずがないのに、まあ言えなかったということで、その時は反省材料として、まあいくら、初心者であっても、やっぱね、完璧な人間はいないんだから、経験者の人に対しても意見を言うべきだし、おかしい違和感あったら口に出そうよって話はしたんですけども、それがもしかしたら今回もまたできてなかったのかなというのが今ちょっと感じているところなんですけども、やはりナビゲーションを一人の人だけに任せると、やっぱりこう思い違いとか思い込みとか、その人のなんか疲労だったりとか、眠気に負けちゃってたりっていう時で、ミスを犯すことがあるので、やっぱチームの総力戦でやる必要が、えーあるんで、その辺ができてたのかな、どうかなというのが、ちょっと
気になるところです。えあの、コンパスを見てればね、東か西かということで、しかもこれ、イメージを作っとけば、これだけ大きい谷に落ちれば、その後もう谷を落ちていくだけなんですね。登り返すことがないんですけど、こっちは逆に言ってるので登ってるんですよね。うん。ここまで登ってます。で、ここで暗部を越えて、また反対側の谷に落ちていくってことなんでね、明らかにわかるんですけど、分かってていったとはやっぱ思えないんでね、これ損なんで、もう、こう、いくら登ってても途中からでも絶対引き返した方が早いんで、どうしたのかなというところではあります。あと、ここでね、一旦ここまで行って戻ってきて、ここで1時間停滞したのは、やはりテントを張って寝てたらしいんですね。で、その理由はわからないんですけど、おそらく、ヨネ君の体調が戻ってないという情報が入っているので、彼の体力的な回復、体調の回復かを目指すために、一度寝たのかなと思います。それでレースをね、その後続けてるんですが、メディアチームの話によると、まだやっぱ体調は戻りきれてなくて、荷物は持ってもらってるし、ナビゲーションはしてないし、ただ歩く速度は、そんなには遅いわけではないと。周りのチームとも、まあ、これちょっと後ろの方のチームですけど、周りのチームとは、には引けは取らない。歩きの速度には戻っているということなんですが、まだまだ、なんか昨夜寝てる時も相当なんか戻してしまったようで、吐いてしまったようで、かなり、なんですかね、胃腸がやられているのか、ちょっと体の状態は悪いとのが続いているという報告がありました。まあ、ちょっとね、出だしとして、は順位がね、こうやって、出遅れてる、ね、しまってる状態、こういうと、ぐにゃぐにゃっといくところをね、まあ、かなり後ろの方にいるわけなんですけども、まだね、これは1週間ぐらい続くレースのうちのね、1日目なので、まだまだこれぐらいはこの先わからないです。調子を戻していけばどうなるかわからない展開なので、チームとしては、まあ、その今の順位を気にするよりは、アドベンチャーレースっていうのはこうトラブルがつきものなので、そのトラブルに対してチームがどう一丸となってね、前向きに取り組めるかっていうところが、今まさにね、序盤で問われているというところだと思うので、まあ、そこの進化がね、今ちょっと問われているかなと思います。はい、ここで、そこが頑張れれば、調子が悪くても、ちょっと粘り強くね、差があんまり広がらないように、前に前にどうにか進み続けることができるし、そうしていけば後半にチャンスが巡ってきますので、またね、ここで、気持ちが落ちてしまうと、これからまだまだ長いレースですから、精神的に辛くなってしまいますね。士気がなかなか上がってこないと。士気が上がらない中でのレースっていうのは、もう睡魔にも負けるし、まあ当然ね、メンバーといい雰囲気になってないわけですから、かなりこの後ね、もう非常にレースを続けていくこと自体も辛い状態になってくるし、順位も当然上がってはこないと思うんですけども、まあだから今まさにね、進化が問われているというところですね。で、まあ、今後の展開としては、米君の体調が戻ればですね、あの、また米君も力を発揮できるし、チームに貢献する、立場取れると思うので、そういったことで、初心者の2人も本当の意味で引っ張っていけると思うので、これから先ですね、今はちょっと粘り強くレースを続けてもらって、米君の体調を回復させて、後半頑張ってもらいたいなという感じですね。まあ、体調悪いときはですね、まあ、夕べは睡眠1時間だけを取ったみたいですけど、もう思い切って3時間くらい停滞してもいいかもしれないですね。彼の体調があまり戻りが悪いようであれば。はい。その方がね、この辛い状況の中で続けているよりは、3時間でもね、場合によってはもう6時間でも、止まっちゃった方が、
僕はいいかななんて思いますけど、でも実際そこまで長くね、まだレース始まって、1日目の晩で、そこまで寝るのは逆に勇気がいりますよね。他のメンバーは多分眠くないでしょうし、うん。まだまだ。でも、そうは言っても、チーム全体としてどうあるべきかってことを今考える必要が来てると思うので、みんな、焦ったり、気落ちしたり、いろんな感情が、渦巻いてると思うんですけども、そういう時こそ、今チームとして何がベストなのか、何をしなければいけないのかっていうのがね、考えられるかどうかというところだと思います。はい。スーさんどうでしょうか？はい。ありがとうございます。ここのセクションはトップチームで、通過予想が32時間かかるというん。う、まさにもう、のっけからすごい長い時間のセクションだなっていうのは思います。ただ、主催者からの情報では、まあ、それほどナビゲーションが難しいわけでもないうん。から、ナビゲーションで間違えることはないでしょう。でも、ちょっとテクニカルな、まあ、ボコボコしたりだとか、傾斜がきつかったりっていうところがありますっていう情報は入ってます。うん。うん。なので、まあ、ここからはそんなに大きくは間違えないでほしいなっていううん。ところですかね。はい。で、あと、そうロープセクショね。ンが、CP19 にあるそうで、ここの関門が、日本時間で言うとこの20日かかな、9月20日の、えっと、朝の7時か。が、うん。関門時間になります。ここは、まあ、スルーしてほしいなというとこまあ、でろ。もまだ24時間以上あるわけですね。その関門までも。そうですね。まだまだあり。だから30時間ぐらいあるのか。まだうん。時間は、そこは、の時間はまだありそうだし、うん。今よりペースが落ちなければいけるんじゃないかなという感じですうん。かね。ですね。いいペースというか、キープしてると思いますよ。米、ずいぶん頑張ってると思うん。う。うん。辛い中でまあ、さすがだなって思います。はい。はい。まあ、そんなところですかね。1日目は。まあ、この序盤の出だしの悪さからね、やっぱ一番精神的なダメージが大きいですね。スタート直後から、っていうのは。かつですね、なんか一人のメンバーがダメになってると、いう時は、やっぱ他のメンバーはもどかしかったり、どうしたらいいかわかんないっていうのは出てくると思います。尻を叩いてね、プッシュさせた方がいいのか、いたわってあげた方がいいのかとかね、本当にね、トラブルを起こした人に対する、起きてる人に対する、メンバーのね、接し方って、やっぱ個性が当然出ますし、感情もね、出ますし、なかなかレースをね、それでも進めていくっていうのは厳しいんですよね。やっぱりこう、弱い人に鞭を打つのか、どうするのかってね、優しくしてもレースにならないし、どうすんだっていう、一番ね、やっぱりこう、チームの強さが問われるうん。ところになってますね、今。うん。そういえば、もう何年前かのレースで、スタートが乗馬セクションがあって、メンバーが馬に蹴られて腰骨を骨折、もう本当スタートしてすぐですよね。で、腰そうですね。骨蹴られて大骨折をしたけど、まあ、完走したっていうレースを一回隊長はやってきたんですが、あの時にはい。チームメンバーにどういう対応してました？そうですね。まず本人に聞いたら、本人はリタイアしたくないと絶対完走したいっていう、そういう意思は確認したんで、そうか分かったってことで、もう痛がってるのに、僕が、紐をつけて牽引しましたね。その時に女性メンバーから鬼悪魔って呼ばれましたけども、はい。でも、もう、そうですね。まあ、腰骨ね、本当に、なんつうかね、その腰の脇の方のところ、まあ、折れてるだろうなと、相当の痛がってたんで、
でも、かといって、ペースを落としても、速くしても、別にそこに対する影響は痛みだけでそんなないだろうなと思ったんで、まあ僕はもう、ぐいぐい引っ張りましたね。物理的に引っ張りましたね。はい。そういうことがありましたね。はい。まあ、それありがともね、やっぱり、でも、その結果、完走もできたし、まあまあのね、まあまあの、そんな状態でもまあまあの順位で完走はできたんで、そこまでやればできるんだというところまで持っていくのか、持っていってあげるのかっていうのもね、怪我した本人にとっての、なんていうかね、に対する優しさっていうのもね、いろいろ価値観あると思うんですけども、いたわっていたわって、もう本当に最下位の方でどうにか完走できたっていうのと、まあ、どうにかね、踏ん張らせて、限界をちょっと挑戦するような感じになっちゃいますけど、それをもうさせて、それなりの順位まで引き上げてゴールできたっていうのは、どっちが本人としては嬉しいのかっていうというのもね、いろいろ価値観は人によって違うんで、うん。答えはないと思うんですけどもね。はい、難しいところですね。ですね。まあ、ちょっとヨネ君、低体温症だっていうことが、うん。話がある。まあ、詳しくはよくわかんないんで、また詳しいことが、情報が入ったら、SNS 等々にアップをしていこうと思いますので、はい、このそうですね。ままね、頑張ってもらいたいなと思います。そうですね。米君の状況に関しても、メディアチームの話によると、最初はやっぱ日中暑くて熱中症じゃないかというような状態で、おそらくそこで物が食べれなくてたんだと思うんですけど、まあ、その後、ハンガーノックになったと。で、多分それでもう力も入らなくなるだろうし、動けなくなってくると思うんですけど、で、夜になって山に登ったら風が強くて、普通の人でもね、すごい寒かったらしいんですね。で、そこで今度はね、もう動けないし、力も入んないしね、エネルギーもない状態で、今度低体温症に今度はなってるということで、踏んだり蹴ったりで、休憩して寝るっていう、1時間寝るっていう時も相当吐いて戻してたということで、もう本当に彼は今辛い中で、頑張ってできるだけチームの足引っ張らないように歩いてるらしいので、あとはチームの雰囲気ですね。まだまだね、そこで、海外レース初めての鉄とあーちゃんが非常に頑張ってるという報告も聞いてます。てっちゃんも一生懸命地図見てナビゲーション貢献しようと。で、4年の荷物もてっちゃんが持ってたりとか。あと、あーちゃんもまだまだ元気なんで、相変わらずの、元気いっぱいで、な言動してるというのは聞いてますので、その辺でね、いかに、今は踏ん張れるかっていうところだと思いますね。士気を下げないように。それは後々、あの時よく頑張れたねっていうふうにね、振り返ってお互い称えられるように、ね、なると思うので、頑張ってほしいなと思います。はい。ありがとうございました。はい。はい。では、これでちょっとお時間が来たので、クロージングしようと思いますが、また、明日、明後日と解説は続けていこうと思いますので、はい。ぜはい。ひ皆さんご覧いただければと思います。はい。また明はい。日よろしくお願いします。お願いします。はい。チームイーストインド応援してください。頑張れー、イーストインドー。頑張れ。